Ready for it? Ready, guys? Yes. Ladies and gentlemen, Japan, welcome. Step into my world of illusions. ついに世界記録挑戦への幕が開かれる。前人未到5分間に11個のイリュージョンは果たして成功するのか。まず1個目のイリュージョン成功。わずか30秒で2個クリア。一瞬で下着姿にしてクリア。ここまでは15秒に1個のハイペース。今夜のハンスは一段と速い。5つ目も難なくクリアし、いよいよ6個目に突入。共に美女が消失。すると美女の下半身だけが現れ、6個目成功。2分半を残し、すでに8個目をクリア。だが、ここからが山場。難易度の高い脱出系イリュージョンが連続する。焦りからか手元が狂う。肩で息をするハンス、大丈夫か。いよいよ10個目に突入。速すぎる。なんで10個目成功。すごい。残り時間1分、クリアすべきはあと1つ。だが最後のイリュージョンは美女の消失と出現を繰り返し、さらには危険すら伴う大技。
り20秒、最後に美女2人を出現させなければならない。残り10秒。5分間に11個ものイリュージョンを繰り出し、見事新記録達成。来年は12個のイリュージョンに挑戦するよ。ハンス・クロック、史上最大の挑戦に見事成功。ハンス・クロック、世界最速イリュージョン、お見事でした。続いて登場するのは美人イリュージョンユニット。彼女たちが挑戦するのは日本の文化とマジックの融合、名付けてワリュージョン。イリュージョン界のなでしこジャパン。